こんにちは。主食はお米です。今回は、初級、中級者向け、捕獲デッキの作り方解説を、行います。これから、解説する内容は 100% 正確とは、言い切れない部分も含まれているので、ご了承ください。まずは、カード化できる確率ですが、カード化アップ単体を投げた時の、カード化率は、SS カード以上の場合、0.1% から 0.05% と、言われています。クラブバッドガールズでのカード化が、0.1%。今回のクリスマスダンジョンや、季節イベントの捕獲可能ダンジョンでは、捕獲するカードによりますが、0.05% から 0.08% と、言われています。仮にカード化率が 0.1% としたとき、5人全員が、カード化アップ単体を、毎回投げた場合、平均200ターンで、カード化を成功することになります。カード化の確率を上げる方法として、捕獲対象に誘惑を、かける方法があります。誘惑をかけれるカードはたくさんありますが、そのカードによって、カード化の倍率が違うので、必然的に、使えるカードと、使えないカードが出てきます。使えるカードを列挙すると、第1位、が、クマッピーになります。クマッピーは覚醒させると、相手に、誘惑をかけつつ、自分たちの防御と、HP を少し回復してくれるとともに、相手の HP も回復してくれる優秀カードです。クマッピーを手に入れるには、期間が限定されていて、12月のクリスマス限定ガチャか、クリスマスタウンで捕獲することになります。クマッピーには誘惑が入らないので、捕獲を考えるならば数時間かかることを、覚悟してください。その次に使えるのが、天使ブアレンテになります。このカードは2017年の2月に配布、または捕獲できたカードです。多分ですが、2018年以降の2月も配布されていくのではないかと思われます。このカードは、相手に誘惑をかけつつ、相手の素早さを下げてくれる能力があります。また、合わせて相手の HP を 5% 回復させることも可能です。その次に私がおすすめする優秀カードは7アンドリノになります。このカードは相手の攻撃力を下げつつ誘惑をかけるカードになります。しかも相手にかかる誘惑が複数ターンにまたがることもあります。このカードは2017年3月頃に配布されたカードです。2018年には配布されるか、定かではありません。ここまでの情報を踏まえて、カード化の一般的な方法をおさらいすると、相手の HP を回復しながら誘惑をかけ、誘惑がかかった時にカード化単体2倍を投げてカード化の確率を上げることとなります。特にクラブバッドガールズのカードは HP が低く HP を回復しながらでないとカード化するのが難しいです。相手の HP 回復の倍率に合体倍率が加わるクマッピーが一番万能だと思います。天使ブアレンテは回復に合体倍率は乗りません。クマッピーを持っていれば捕獲できるすべてのダンジョンで使用でき、天使ブアレンテや、リノ&7は、イベント捕獲ダンジョンかつ、SP90 を使う階級で、使用可能だと思います。捕獲は個人差は、あるでしょうが、成功するとかなり嬉しく、ドラポを最大に楽しむための、コンテンツの一つになります。そのため、この時期にしか手に入れることが、できないクマッピーをぜひ手に入れましょう。その他にも誘惑を入れるカードは、ありますが、上の3枚以外は、後で、詳しく解説はしますが、
誘惑の合体倍率が乗りません。ただ、最近覚醒された小悪魔7と、ケット C については覚醒を、レベル1のままで使用すれば、クマッフィーより強力な、カードになる可能性を秘めています。その情報については判明次第、動画にして解説したいと、思っています。クリスマスタウンも、あと少しの期間しか、残っていませんが、頑張って、クマッフィーを確保してください。誘惑をかけるカードを持っていても、有効な子分を積まないと、カード化まで、大変時間がかかってしまいます。ここで、子分の積み方、について解説します。誘惑カード及び、合体カードには、基本、無条件倍率カードを、子分にします。理由は、フラッシュでの捕獲が多いことと、ワンペアでも誘惑がかかった時に、最大倍率での誘惑が、かかるようにするためです。先ほど紹介した3枚の、カードは、カード化4倍の誘惑を、かけれますが、各カードの子分倍率も、上乗せされます。例えばクマッフィーの子分に、ツリードリアード3枚入れたとします。ツリードリアードの子分スキルは、森属性スキル 20% アップです。役に関係なく 20% アップとなるため、常に親分のスキルを上乗せさせます。20%×3 枚で、60% のアップと、勘違いをしている方もいるようですが、ドラポの子分計算は、すべて掛け算になります。実際の計算は、4倍×1.2×1.2×1.2、イコール6.912倍となります。次に合体です。合体も無条件子分を積みます。理由は、先ほどのクマッフィーの、理由と全く同じになります。ただし、合体倍率は親分の元のとの、倍率しか、クマッフィーに乗らないようです。誘惑の部分はもともとの合体倍率だけですが、クマッフィーの回復倍率は合体の子分倍率も乗るので、対象カードの HP をより多く回復できます。子分を積むときに、無条件子分の持っている数が少ない場合には、クマッフィーの子分を優先して積みましょう。合体親分ですが、親分の倍率しか乗らないので、必然的に意欲アップになります。誘惑に合体が乗った時に、カード化単体2倍を投げますが、ここまでの情報を、すべて計算すると、6.912 倍、クマッフィー、かける2倍、合体、かける2倍、カード化単体2倍、イコール 27.648 倍のカード化が投げれます。カード化率が 0.1 倍と仮定して、27.648 倍のカード化を投げると、カード化率 0.1 倍、かける 27.648 倍、カード化率、かける5人、となり、カード化確率が、1ターン 13.824% となります。平均で8ターンで、カード化成功する計算になります。誘惑がない場合には、計算式は、除外しますが平均で100ターンかかります。この差は大きいですよね。特に、クマッフィーや合体の優秀古墳としてペルセポネがいます。ペルセポネは火及び水古墳と一緒に積むとスキル威力が 30% になります。
火の 20% アップ個分、水の 20% アップ個分、もし、それ以上の倍率の出る個分を、持っているのであれば倍率を、最大限に、上げるために積んでいきましょう。ここまで少し長くなってしまったので、次のデッキの組み方及び立ち回りについては、後日動画で上げていきたいと思います。ご視聴ありがとうございました。